أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。前回の説教ではハズラト・アブ・ウベダの言及がなされており、その残りは今日も言及されます。ヤルムーク遠征は、ヤルムークという名称の理由は、ヤルムークとはシリアの郊外のアルタニマの名前で、ヒジラ歴15年にシリアでの最大の戦いはヤルムークの谷のヤルムーク川のほとりで行われたということです。ローマ人たちはバハンの指導者の下で約25万人の戦士を戦場に連れてきたが、ムスリムたちの数は約3万人であり、その中の1000人は聖預言者のサハバであり、その100人はバダルに参加したサハバたちでした。ムスリムたちは協議の後、ヒムスにいた自分の軍隊を一時的に呼び戻し、そしてそこのクリスト教徒たちに、私たちは一時的にあなたたちの保護から手を引くので、あなたたちのジズヤ税金はあなたたちに払い戻されると言った。つまり、あなたたちから取られたジズヤの目的に従って、私たちがあなたたちへの仕事を果たさないから、ヒムスの人々に彼らのジズヤ税が払い戻された。そのお金は何十万の価値にも値した。お金が彼らに返還されたとき、キリスト教徒たちは、ムスリムたちのリアリズムと正義のために泣き出してしまい、家の屋根の上に登ってこう叫び祈ったのです。つまり、慈悲深いムスリムたちよ、神は再びあなたたちを連れ戻してくれますように、と。ヒムスからのムスリムたちの撤退は、ローマ人をさらに強化し、彼らは大きな軍隊とともにヤルムークに到着して、ムスリムたちに対してキャンプしたが、心の中でムスリムたちの精神的熱意も恐れていたため、和解も望んでいた。和解をしようとしていた。ローマ軍司令官のハバーンが、ローマ人の死者の成就をムスリム軍の方に送り、彼はイスラム軍の中に着くと、ムスリムたちがマグリブの礼拝を捧げていた。彼はムスリムたちが謙虚に神の前で高騰しているのを見て、非常に感銘を受けた。彼はハズラト・アブ・ウベイダにいくつかの質問をしたが、それの一つは、あなたは聖なるイエスについてどう思いますかという質問でした。ハズラト・アブ・ウベイダは聖クラーンの次の説を朗読しました。つまり、やアルルキタベ、ラタグルフィディネクム、ワラタクルアララヘイッラルハク、インナマルマシホイサブのマリアム、ラスールラヘワカレマトフ、アルカハイラマリアム、ワルフンミンホ、ファアメヌビラヘワラソルヒ、ワラタクルサラサ、インタフ、ヘルラクム、インナマラホエラホンワヘド、スブハナフ、アンヤクナラフワラ、ラフマフィサマワテ、ワマフィラルズ、ワカファビラヘワキラ。つまり、ゲーテンの民よ、お前たち女が宗教においてノリを超えるなかれ、またアッラーに対して真実以外語るなかれ、現にメシアなるマリアの子イエスはアッラーの人に過ぎず、しかして彼はマリアに下したるその御言葉であり、彼はいでたる霊なり、さればアッラーとその人を信じ賛意というなかれ、やめよ、そうはお前たちのために裁量なり、現にアッラーは唯一なる神なり、彼は聖なり、彼に息子はあるべからず、書店にあるもの、第一にあるものは彼のものなり、され
ればアッラーは守護者として万全なり。それから次の説を朗読しました。つまり、ランヤスタンケファルマシーホアンヤクーナアブダリッラヘワラルマライカトルムカラブン。すなわち、メシアはアッラーのしもべたることを決して軽視せず、神のそば近き天使たちもまたしかり、ジョージは聖コランのこの教えを聞いたとき、これこそがイエスの特質であるに間違いありませんと叫び、あなたたちの使徒は真実だと言ってイスラム教に入った。つまり、死者としてきたものの彼が、今、彼は自分の軍隊に戻りたくなくなった。ハズラット・アブ・ウベイダは、ローマ人が契約違反の推測をすることができるから、あなたは帰ってくださいと言った。そして、明日ここを去る死者と一緒に戻ってくるように彼に言いました。ハズラット・アブ・ウベイダは、キリスト教の軍隊をイスラムへ招待し、イスラムの平等、兄弟愛とイスラム的倫理を彼らに示した。翌日、ハズラット・ハリドは彼らの方へ行ったが、役に立たず、戦争の準備が始まった。軍隊の後ろには、兵士たちに水をやったり、負傷者の世話をしたり、侵略者を励ましたりするムスリム女性たちがいました。これらの女性の中に、ハズラット・アスマー・ビンテ・アブ・バクル、アブ・スフィアンの妻にして、メッカ征服の時、イスラムに入ったものの、ハズラット・ヒンド・ビンテ・ウトバ、そしてハズラット・ウンメ・アバーンなどが含まれていた。ハズラット・アブ・バイダは戦いの前に、ムスリム女性たちに向かって言いました。ジハードする女性らよ、テントポールを壊して手に取り、衣服の裾に石を持ち、そして戦うようにムスリムたちを奨励してください。そして彼らに向かって言いなさい。今日はあなたたちの挑戦で背を向けてはいけませんと。そして成功した場合、自分のところにとどまり、ムスリムたちが後退しているのを見たなら、テントポールで彼らの顔を打ち、石を投げ打ちながら彼らを戦場へ押し戻し、自分の子供たちを上に上げて彼らに言いなさい。帰ってください。自分の家族とイスラムのために命を犠牲にしてくださいと。それから彼は男性たちに向かってこう言いました。アッラーのしもべたちよ、神の助けを求めていでなさい。彼はあなたたちを助け、あなたたちの足元を堅固ならしめてくれるだろう。アッラーのしもべらよ、我慢しなさい。忍耐こそが不信からの救いの手段であり、アッラーを喜ばせ、恥を洗い流すものなのだ。自分の行列を壊さずに、自ら戦いを始めずに、槍を伸ばし、そして神がその目的を果たすように、自分の口先で神を念じていなさい。戦いを始めてはいけないが、攻撃されたならば、敵の軍に背を向けてはなりませんと。当時、彼らは金の十字架を持ち、武器の輝きは彼らの目にまばゆくなっていた上に、彼らは頭からつま先まで鉄に覆われていた。つまり彼らは鎧を身につけ、殺すか殺されるかというつもりで、戦場から逃げることができないように足にも束縛をかけていた。そして牧師たちは聖書からの抜粋を読んで彼らを励まし、不信者たちの軍隊が海の波のように前進した。20万か25万人の軍隊であったが、彼らはたった3万人でした。戦争が始まった当初、ローマ軍の計りが重くなり、彼らはムスリムたちを押し始めた。キリストたちはムスリムたちのうち誰と誰がサハバであるかを密かに見つけ、それから自分の数人の車種たちを丘の上に配置して、自分の矢でサハバを特に狙うように彼らに指示したのです。彼らは偉人たちが殺されたら残った軍の心は自然にくじけ、彼らは戦場から逃げ去るだろうということを知っていたのです。その結果、多くのサハバが殺され、多くは目を失ってしまった。このような状況を見て、メッカ征服時にイスラムに入り、メッカ征服の日に聖預言者にアッラーが私に過去の罪の許しの手段を与えるように祈ってくれることを頼んだものの、アブ・ジャハルの息子イクラマが数人の仲間たちを連れてハズラット・アブ・ウベイダに来てこう申し出ました。サハバたちはすでに偉大な奉仕を行ったのです。今、後に来た私たちが報われるチャンスを与えるべきです。私たちは軍の中心部、つまり真ん中で攻撃し、キリスト教の諸軍たちを殺してやります。ハズラット・アブ・ウベイダは答えた。それは非常に危険なことで、このようにしてそこに行く若者たちがすべて殺されるだろうとイクラマは言った。その通りですが、他に方法もないのです。あなた方は私たち若者が生き残り、そしてサハバが殺されてしまうことを望まないでしょうと。イスラムに入った今、信仰への熱心があり、アッラーのために命を犠牲にする憧れがあったイクラマは、400人の兵士たちと共に敵の軍隊の中心を攻撃すること
との許可を繰り返して強調した。結局、ハズラット・アブ・ウベダは彼の主張を許可しました。したがって、彼は軍隊の中心部を攻撃し、それを打ち負かした。しかし、彼らのうちの多くの若者がこの戦いで殉教されました。ムスリムたちはローマ軍を彼らローマ人の後ろに立てられた塹壕に向かって押し戻し、誰も逃げられないように彼らがお互いに鎖で繋がれていたから、彼らは次々に塹壕の中に倒れ落ちつつあった。一人が倒れた場合、他の10人も一緒に倒れていたのです。8万人の不信者が交代しながらヤルムーク川で溺死し、10万人のローマ人はムスリムたちの手によって殺されたのです。約3000人のムスリムたちが殉教されました。ハズラット・ムスリム・マウドはこれについて語りながらこう述べています。つまり戦争が終わった後、ムスリムたちはイクラマと彼の仲間たちを特に探してみると、彼らのうちの12人が重傷を負っており、イクラマもその一人であったことが分かりました。一人のムスリム兵士が彼に近づき、イクラマの状態が非常に悪くなっているのを見て、彼は言った。イクラマよ、私は水筒を持っているから少しお水をお飲みください。イクラマは顔を向けてみると、近くにハズラット・アッバースの息子ハズラット・ファザルが負傷して倒れているのを見た。イクラマはそのムスリムに向かってこう答えた。私が聖預言者の激しい敵であった時に、聖なる彼を助けてくれた人々やその人々の子孫でさえ喉の渇きで死ぬのに、私が水を飲んで生き残ることを私のプライドは許さないのだ。お互いのための犠牲の新しい精神ができたのです。したがって彼、つまりハズラット・ファザル・ビン・アッバースに最初に水を飲ませ、残っている場合はそれを私に持ってきてくださいと、そのムスリム人はハズラット・ファザルへ行ったとき、彼は次の負傷者を指さして、最初は彼に水を飲ませ、私に対して彼の方がこれにより値するものだと言った。このようにして、彼はどの兵士のところに行っても、誰もが水を飲まずに、その人を次の兵士のところに送ったのです。その人は最後の負傷者のところに着くと、彼は死んでしまったのです。その人は後ろの人に戻り、そしてイクラマに着くまで戻り続けたが、彼らはみんな亡くなってしまったのです。シリアの人々は様々な宗教の信奉者であり、言葉も異なり、人種も異なっていた。ハズラット・アブ・ウベイダ・ビン・ジャラーは彼らの間で正義と平等を確立し、内部の平和と治安を回復し、すべての人に宗教的自由を与え、そしてすべての人がアダムの子孫であり、兄弟であって、人間として彼らの間にいかなる違いもないというイスラム的な精神を確立したのです。つまり、強制的にイスラム教に改宗させたと時々非難されるのは間違いなのです。彼はそれらのローマ人に宗教的な自由を与えたのです。部族を認識させ、平和と治安を確立し、宗教的自由を確立したのです。シリアに定住してキリスト教に従ったアラブ人たちがイスラム教に入ってきたのは、ハズラット・アブ・ウベダの努力によるものです。無理やりに入らず、布教によって入ってきたのです。そしてまた、前にも言及されたように、ムスリムたちの実例を見て入ってきたのです。さらに、ローマ人とキリスト教徒たちも、彼の道徳に感銘を受けてイスラム教に改宗したのです。ヤルムーク征服の数日前に、ハズラット・アブ・バカルは逝去し、つまり彼は亡くなられ、ハズラット・ウマルがカリフに選ばれた。ハズラット・ウマルはシリアの監督と軍隊の指導をハズラット・アブ・ウベダに任せた。ハズラット・ウマルのこの演説の内容を含んだ手紙がハズラット・アブ・ウベダに届いたとき、当時は戦争が本格化していたため、ハズラット・アブ・ウベダはそれを表明しなかった。そしてハズラット・ハリド・ビン・ワリードはそれについて知ったとき、ハズラット・ハリド・ビン・ワリードが司令官であったから、彼はどうしてそれを隠しておいたかと彼に尋ねたら、ハズラット・アブ・ウベイダは、私たちが敵と衝突していたから、私はどうしてもあなたの心を傷つけたくなかったからと答えた。ムスリムたちは勝利を収めると、その時、ハズラット・ハリドの軍隊がイラクへ戻ろうとすると、ハズラット・アブ・ウベイダはハズラット・ハリドを
しばらくの間自分のもとに留めておきました。ハズラット・カリドが出発するとき、人々に話しかけてこう言いました。このウンマの受託者、つまりハズラット・アブ・ウベイダがあなたたちの監督者であることをあなたたちは喜ぶべきですと。そこでハズラット・アブ・ウベイダは言った。カリド・ビン・ワリードはアッラーの剣の一つであると私は聖預言者から聞いたことがありますと。とにかくこのようにして愛と尊敬の雰囲気の中で二人の指導者たちが別れたのです。これこそが信者的経験さなのです。名前の欲求でもなく、外見への欲求でもない、どんな地位や立場への欲求もありません。唯一の目的は、神の喜びを得て、世界に神の王国を確立することのみです。したがって、これらの人々は私たちのために最善なお手本であります。そして、すべての役員たち、むしろすべてのアハマディヤ人たちが、これらのことを心に留めておくべきだと思います。エルサレム征服の事件に言及され、これもまた、ハズラット・アブ・ウベダに関連しています。ハズラット・アマル・ビン・アースの指導の下で、イスラム軍がパレスチナに向かって行進した。彼らがパレスチナの都市を征服して、エルサレムを包囲したとき、ハズラット・アブ・ウベダの軍隊も彼らに加わった。キリスト教徒たちは、砦の閉鎖にうんざりして、和解を申し出ましたが、しかし、条件は、ハズラット・ウマル自身が来て、平和条約を結ぶべきだということでした。ハズラット・アブ・ウベダは、キリスト教徒らのこの申し出をハズラット・ウマルに伝え、ハズラット・ウマルにそれを知らせた。ハズラット・ウマルは自分の後にハズラット・アリをアミールに任命し、ヒジラ歴16年ラビウル・アワル月にメディナを去り、ダマスカスの郊外の都市ジャビアという場所に到着した。そこにいた指導者たちが彼を歓迎しました。彼は尋ねた。私の兄弟はどこですか？人々は尋ねた。信者たちのアミールよ、あなた方は誰を示すつもりですか？彼はアブ・ウベダだと言った。彼はもうすぐ来るのですと答えられ、そのうちにハズラット・アブ・ウベダがメスラクダに乗ってきてサラームをなされ、彼の無事について尋ねました。ハズラット・ウマルはすべての人に去るように命令し、自らハズラット・アブ・ウベダと一緒に彼のお住まいに来ました。家に着いてみると、そこは刀一本、盾、敷物とお椀一つのほか何もありませんでした。ハズラット・ウマルは言いました。アブ・ウベダよ、何か荷物でも提供したならば、つまり家の中で何か荷物を持つべきだと、ハズラット・アブ・ウベダは申し上げました。アミール・モーメニンよ、これは私たちを贅沢に導くでしょうと、つまり荷物を提供することはできますが、そうすれば快適さと便利さに惚れ込んでしまうから、そのようなものを置きたくありません。その時には心を活気づけるような事件も起きました。ハズラット・ビラールのアザンのことは前にも語られたが、聖預言者の死後、ハズラット・ビラールはアザンの発表をやめたのです。この時には礼拝の時間になると、人々はハズラット・ウマルがハズラット・ビラールにアザンの発表を命令するよう主張し、ハズラット・ウマルの命令に従って、ハズラット・ビラールがアザンを発表したときに、すべての目は涙がこぼれ、つまり人々の目が涙で溢れ、人々のうち最も泣いたのはハズラット・ウマルでした。なぜならば、このアザンが彼に聖預言者の時を思い出させたからです。ローマ人たちの最後の試みについての叙述によれば、ヒジラ歴17年にローマ人たちがムスリムたちからシリアを奪還する最後の試みをしました。そしてシリア北部、アルジェリア、イラク北部、アルメニアのクルド人、ベドウィンの人、キリスト教徒たちとイラク人たちはイスラム教徒たちに対して彼らを助けるようにヘラクレスにアピールをしました。彼らは自らの3万人の軍隊を提供した。当時、アルジェリアのほとんどはハズラット・サード・ビン・アビ・ワッカースによって征服されていたが、そこのベドウィンの人たちはまだ彼の支配下にありませんでした。そしてローマ皇帝の海軍力はまだ無傷でした。彼はこのチャンスをつかみ、大きな海軍で攻撃をしました。他方、ベドウィン族の大軍がヘムスを包囲し、シリア北部のいくつかの都市が反乱を起こしました。ハズラット・アブ・ウベイダはハズラット・ウマルに助けを求めて手紙を書きました。ハズラット・ウマルはハズラット・サード・ビン・アビ・ワッカースにクファからすぐに救援隊を送るように指示しました。ハズラット・サードはカーカー・ビン・アマルの指導のもと、クファからの軍隊を派遣しましたが、ローマ軍とイスラム教徒たちの軍隊の間には依然として人数の大きな違いがありました。
ハズラット・アブ・ウバイダは熱狂的な演説をし、こう言いました。ムスリムたちよ、今日は不動のままで生き残った人があったならば、彼は富力と富を与えられ、そして殺されたならば、彼は殉教の富を得るでしょう。そしてまた、多神教徒でない限り殺されたものあれば、彼は必ずや天国に入るだろうと、聖預言者が仰せられたことを私は証言します。と、双方のグループが戦ったとき、ムスリムたちに対してローマ人たちがすぐに足場を失い、彼らはシリア国境の都市のマラジュッディバージから10マイル離れた山の谷のマシーサに駆け寄ったのです。その後、シーザーはシリアに向かって前進する勇気を一切持たなかった。タウン・アムワース。これもある場所なので、ラムラからエルサレムへの途中、6マイル離れた谷間です。歴史書では、その病気が始まった場所であるため、ここはタウン・アムワース、つまりアムワースの疫病と呼ばれたと述べられています。この病気のため、シリアで数えきれないほどの死亡があって、ある見解者によれば、これによって約2万5,000の死亡があったと言われます。それは詳細にブカリの伝説で述べられています。ハズラット・アブドゥッラー・ビン・アッバースは語ります。ハズラット・ウマルはサルグという場所、つまりサルグとはシリアとヘジャーズの国境地帯のタブーク計測のある集落で、メディナから13夜の旅の距離のところです。古い歴史書にはこのように書く方法があって、それは約1000マイルを意味するでしょう。そこに到着すると彼は軍隊の指導者たち、つまりハズラット・アブ・ウベイダと彼の仲間たちと会った。その人々はハズラット・ウマルにシリアの国で疫病が発生したということを教えた。ハズラット・ウマルは相談するために初期のサハバたちを斧が元に呼びました。ハズラット・ウマルは彼らと相談したが、モハジェリンの間で意見相違が生じた。ここから撤退してはいけないという人もいれば、この軍隊に聖預言者のサハバも含まれており、彼らをこの災難に巻き込むことは適切ではないという見解の人もいました。ハズラット・ウマルはモハジェリンを送り戻し、そしてアンサールを呼び出した。彼らと相談をしました。アンサールの間にもモハジェリンと同じく意見相違があった。ハズラット・ウマルはアンサールを送り戻し、そしてメッカ征服の時にイスラム教を受け入れてメディナに来たクレイシの老人たちを呼び出すように言った。彼らが呼び出され、彼らは満場一致で、それらの人々を一緒に連れて帰り、病気のある地方に人々を連れて行かないように忠告をした。ハズラット・ウマルはそれらの人々の帰還を発表しました。その時にハズラット・アブ・ウバイダはアッラーの天命から逃れうるでしょうかと聞きました。ハズラット・ウマルはハズラット・アブ・ウバイダに向かって言いました。アブ・ウバイダよ、あなた以外の誰かがこのことを言ったならばな。我らはアッラーの天命から逃れ、アッラーの定めこそへ進んでいるのです。つまり一方は天命から遠ざかっていますが、もう一方の天命もアッラーからのもので、それに向かって進んでいるのです。そして言いました。もしあなたはラクダを持ち、片方が緑で他方が乾いている二つの側面がある谷にそれらを連れてやるならば、あなたが緑のある場所でラクダを飼ってやるなら、それは天命によるもので、そしてもしあなたは乾いた場所でそれらを飼ってやるなら、それも天命によるものなのだと。伝説者によれば、忙しくて前に出席できなかったハズラット・アブドゥルラハマン・ビン・アウフもそのうちに来られました。彼は私がこの問題について知識を持っていると言った。ハズラット・アブドゥルラハマン・ビン・アウフは、私は聖預言者がこう語ったことを聞いたのだと言いました。つまり、ある場所で悪疫を発生したことを聞くと、そこへ行かないように、そしてまた自分が住んでいる場所で病気が発生した場合、そこを逃げ去らないようにしなさいと。そこでハズラット・ウマルはアッラーに感謝して帰りました。アムワースの疫病についてハズラット・ムスレー・マウドはこのように述べます。つまり、ハズラット・ウマルがシリアに行くと、そこで疫病が発生し、それはアムワースの疫病で知られている。そして、ハズラット・アブ・ウバイダーとイスラム軍が彼を歓迎しました。その時、サハバが、最近この地域で疫病が発生しているから、
彼は帰るべきだと忠告し、ハズラト・ウマルは彼らの相談に従い帰るように決めた。ハズラト・アブ・ウバイダは外向きの意味を主張していたから、彼はこの判断について知ると、彼は言った。アタフィルロメナルカザー、つまりあなたは神の天命から逃れていますかと。ハズラト・ウマルは答えた。アフィルロメナルカザーエラカダリッラ、つまり私はアッラーの天命からその定めに向かって逃げているのだ。すなわち神は特定な決定と一般的な決定があります。これらの2つも彼の決定で他の誰のものでもないから、私は彼の決定を逃れるのではなく、むしろ彼の一つの定めから彼の他の定めの方に進むのだと。歴史書で述べられたように、ハズラト・ウマルが疫病について知られ、相談のために人々を集めたとき、彼は尋ねた。シリアは以前も疫病が発生していたが、その時に人々はどんな方法を取るのですかと彼らは教えた。人々は疫病が途絶えるまであちこちへ逃げ去るのだ。つまり町に泊まらず周辺の広い地方に移動するのです。このことを示しながら彼は言ったのです。つまり神は疫病の場所から逃げ去って野外に出た人々は救われるという一般の掟も定めたのです。したがってこの掟も神に定められたものであるから、私はどの掟にも違反せず、むしろ彼の天命から彼の定めに帰るだけだと。つまり神の特定の掟に対して彼の一般の定めに進むのですから、私は逃れているとあなたたちは言えないのです。私はただ一つの掟からもう一つの掟の方へ進むのです。ハズラト・ウマルはメディナに帰ってきたが、疫病のため彼はとても動揺し心配していたのです。ある日、ハズラト・ウマルはハズラト・アブ・ウバイダに手紙を送った。つまり私があなたにとって重要な用事があるから、この手紙があなたに届くとすぐにメディナへ出発してください。そしてもし夜に手紙がつくと朝を待たずに、もし朝に手紙がつくと夜を待たないでくださいと。ハズラト・アブ・ウバイダは手紙を読むとこう言いました。私はアミルル・モメニンの必要性を知っており、アッラーはハズラト・ウマルを憐れんでくれますように、つまりどのような心配があるかを分かったのです。それからハズラト・アブ・ウバイダは手紙に返事をしました。アミルル・モメニンよ、私はあなたの意図を理解したのです。私が戻るように言わないでください。ここに留まらせてください。私はイスラム教徒の兵士の一人であり、定められたことは必ず起こるべきで、私はそれに顔を背けることはできないのですと。ハズラト・ウマルはこの手紙を読むと泣き出してしまったのです。ムハジリンの中で座っていたから彼らは尋ねた。アミルル・モメニンよ、ハズラト・アブ・ウベダは亡くなられたのですかと。ハズラト・ウマルは、いいえ、そうではない。しかし多分そうなるだろうと答えました。それからハズラト・ウマルはハズラト・アブ・ウベイダに手紙を書いた。つまりムスリムたちをその地域から連れ出し、ある健康的な場所へ行ってください。ムスリムたちのどの兵士も疫病で殉教されたたびにハズラト・アブ・ウベイダは泣き出し、神にシャハダト、つまり殉教を祈っていた。ある伝説によれば彼はその時にこう祈っていたと述べてあります。つまり、アッラーよ、アブ・ウベイダの家族はこれ、つまり殉教に関与していませんかと。ある日、ハズラト・アブ・ウベイダは指に小さなしこりが現れ、それを見て彼は言いました。うまくいけばアッラーはこの小さなものを祝福し、そして小さなものが祝福されるとそれは十分になるのですと。イルバーズ・ミン・サリアは語ります。ハズラト・アブ・ウベイダが疫病にかかっていた時、私は彼のもとに行きました。彼は私に向かって言いました。私は聖預言者から聞いたのですが、疫病で死ぬ人は殉教者で、胃の病気で死ぬ人は殉教者で、溺れて死ぬ人は殉教者で、そして倒れた屋根の下敷きになって死ぬ人は殉教者であると。ハズラト・アブ・ウベイダは臨終に至った時、彼は人々に向かって言った。人々よ、私はあなたたちに伝えたい意志があります。それを受け入れるならば利益を受けるでしょう。その助言とは、礼拝を遵守し、帰舎を払い、ラマダンの断食を行い、巡礼を捧げ、ウムラを行い、そしてお互いに良いことを強調し、
し、自分の指導者への善を望み、彼らを騙さないようにしてください。用心せよ。女性たちはあなたたちの義務からあなたたちの気をそらさせてはなりません。人が1000年生きても、今私が去っていくように、ある日この世を去っていかなければなりません。アッラーはアダムの子供らには死を定めたのです。誰もが死ぬべきで、賢い人は死の準備ができて、その日の準備をしている人なのです。アミルル・モメニンに私よりのサラムを伝え、私がすべての信頼を返したのだと言い伝えてください。それからハズラト・アブ・ウベイダは言いました。私の決定に従い、私をここに埋葬してください。したがってヨルダンの地域のベサンという谷に彼のお墓があります。いくつかの伝説によれば、ハズラト・アブ・ウベイダが礼拝を捧げるためジャビアからエルサレムへの途中、臨終に至ったと述べており、もう一つの伝説では彼がシリアのフェヘルという地域で亡くなられ、ベサンという場所の近くに彼のお墓があると述べてあります。ハズラト・アブ・ウベイダは末期の病気の時に自分の代理人としてハズラト・マアーズ・ビン・ジャバルを任命しました。ハズラト・アブ・ウベイダが亡くなった時、ハズラト・マアーズは人々に話しかけていった。人々よ、私が今まで見た人々の中で最も純粋な心の人、恨みを持たない人、人々を愛し彼らへの善を望む人は私たちから別れたのです。アッラーが彼を憐れんでくださいますように祈願してください。ハズラト・アブ・ウベイダはヒジュラ歴18年に58歳で亡くなられました。ある時、ハズラト・ウマルがハズラト・アブ・ウベイダに4000デルハムと400ディナールを送り、そして自分の使者に彼はこのお金で何をするかを見ているように言いました。したがって使者はハズラト・アブ・ウベイダにその金額を持っていくと、ハズラト・アブ・ウベイダはそのすべてのお金を人々に分配しました。使者はすべてのことをハズラト・ウマルに語ったとき、ハズラト・ウマルは神がイスラム教の中でアブ・ウベイダのような人々を創造したことを神に感謝しますと言いました。あるとき、ハズラト・ウマルは自分の仲間に何かを望むように言った。誰かがこの家を金で満たしてほしい。そして私がそれをアッラーの道にかけて施し、慈善をすると言った。もう一人がこの家を宝石で満たしてほしい。そして私がそれをアッラーの道にかけて施し、慈善をすると言った。それからハズラト・ウマルはもっと望むように言ったら、彼らは、アミルル・モメニンよ、私たちは何を望もうかわからないのだと答えました。ハズラト・ウマルは言いました。私がこの家をハズラト・アブ・ウベイダ、ハズラト・マアーズ・ビン・ジャバル、サリム・モラ・アブ・ホゼファとハズラト・ホゼファ・ビン・ジャマンのような人々で満たしてほしいのだと、つまり人々が彼らのようになってほしい。したがって現世においてもアッラーの喜びを求め、来世においてもその喜びを得られるこれらの人々はなんと幸運なものでしょう。彼の言及は今日終わります。いくつかのジャナザを行いますが、それらについて言及します。この間殉教された私たちの一人の殉教者で、ペシャワル地区のファザルディーン・カタク氏の息子のプロフェッサー・ダクター・ナイムディーン・カタクさんです。10月5日午後1時半、犯行者たちが発砲して彼を殉教しました。インナリッラヒわインナイライヒラジウン。彼は自分が教えていたスピリアルサイエンスカレッジで教えてから帰宅している途中、モーターサイクルに乗った2人が来て発砲し、その場で彼を殉教したのです。インナリッラヒわインナイライヒラジウン。殉教者は56歳で25年間教育部門に所属していました。彼はカエデアザム大学でエムフィルを完了してから修学金で中国に行き、そこで彼はミクロ環境生物学の博士号を取得しました。その後イスラミアカレッジ大学で勤務し、
ペシャワル大学で教鞭を取り続けました。博士課程の学生にインタビューするパネルの一員で、パキスタンの様々な教育機関が彼を講義に招待していた。彼は主に教育部門に所属していました。彼の家族にアハマディヤトが父祖のルクヌッディン・ハタク氏を通じて紹介されました。彼はカラク地区の儒教者で、そして祖母のビビ・ヌールナマさんもアハマディヤトに入った。彼女の父親の名前はシェールザマンで、彼はハズラト・マシヘ・マウドのサハビでした。つまり祖母の父親が、そしてカディアンから帰りの時、ハズール・アライヒサラムからクルタ、つまり上半身に着るもののプレゼントもいただき、それを祝福として彼の家族はまだ保管しています。殉教者個人の父親ファザルディン氏は家畜部門の獣医で副所長のポストを引退した有名な詩人でした。彼の母親のマブーバ・トゥラハマンさんは教育部の副所長であり、そこから退院しました。彼の家族は長年逆境に直面し、殉教者個人の義理のお父さんバシール・アハマド・アドボケート氏、ペシャワルのアチニパヤンジャマート会長が2019年に誘拐されたが、どこにいるかまだ不明です。見つかっていません。殉教者個人は堅調な特徴を持っていました。ジャマートの奉仕として彼は教養のある人であったのに治安義務を果たすために来ていたのです。おもてなしは彼の特別な習慣で、人類への同情、貧しい人々を助けること、家族のすべての人々への共感を持ち、そして教育へ特別に注意しており、アハマディや子供たちに教育を受けるよう繰り返して忠告していました。自分の子供たちにも高等教育を与えたのです。彼の妻サディア・ブシラさんが述べたように、殉教者個人が殉教される1週間前にラブワを訪問する間、バヒシティ・マクバラの墓所へ行ったとき、彼は私たちのためにもここに場所があればなと言った。そしてまた言いました。しかし私たちがここに場所を得られる運命はあるかどうかと。とにかくアッラーは彼の埋葬がラブワで行われた方法で彼のこの願望を果たしました。殉教者個人の義理の弟ダクター・モニール・アハマド・カーンさんは最近タヘルハート学院の務めですが、彼もまた述べたように、犯行者たちに彼と彼の子供たちの写真を見せて殺すように促す反対の教授がいるということを殉教者個人が彼に告げ知らせたのです。彼の家の外にも犯行のバナーがかけられていました。そしてまた述べます。彼が亡くなる1週間前に私と会いにここに来たとき、私は自分たちと一緒に食事をするよう彼を招きましたが、彼は言いました。いいえ、食事は私はランガルハナでします。ハズラト・マシヘ・マウドの食堂での食事の美味しさと、そこからもたらされる祝福は他のどこにもありません。またいつかにしようと。殉教者個人の生存者には、彼の妻サディア・ナシームさんのほか、娘3人と息子2人が含まれており、1人の娘は結婚していて、他の2人の娘は学生です。1人の息子はエンジニアで、他の息子はカレッジ1年生です。つまりカリムッディン・カタクさんと1年生のヌルディン・カタクさんです。カリムッディンはエンジニアです。ジャマートを奉仕している彼の親族のもう一人はペシャワルジャマート会長のナビード・アハマドさんです。彼の義理の兄弟です。神は個人を許しと憐れみに扱い、そして生存者たちに忍耐を与えてくださいますように。2番目のジャナザーの個人はドイツのジャメア・アハマディアの生徒の親愛なるオサマ・サディクです。父親の名前はモハンマド・サディクです。彼は数日前に
ドイツのライン川で溺死しました。インナリッラヒわインナイライヒラジウン。死亡の時、親愛なる彼は20歳でした。パキスタンでチャクスカンダル出身で、兄弟の末っ子でした。両親のほか、姉妹5人とお兄さん1人が彼の生存者にいます。彼の家族にはアハマディヤトがハズラト・ムスレー・マウードの時代に父方の祖先を通じて紹介され、彼の祖父は兄弟2人と共にアハマディヤトに入ったが、後ほど他の者はアハマディヤトを廃墟したが、彼、つまり祖父はアハマディヤトに固執しました。母方の祖先の中で、彼の母親のおじいさん、ハズラト・シャー・モハンマド氏と彼の父親、ハズラト・ランガル・モハンマド氏を通じてアハマディヤトが紹介され、彼らは1903年にジェヘルムでハズラト・ムシーヘ・マウドの手でベートの忠誠を誓った。1989年にチャクスカンダルでのジャマートの状況が非常に悪くなり、アハマディヤに反対して多くの行列が行われたときに、親愛なる彼の両親も強い反対に直面しました。親愛なる彼の母親も殴打され、父親も誤って起訴された。それは7年間も続きました。とにかくその後彼らはドイツに来ました。初期の教育をあそこで受けてきたが、ここに来て彼はジャミアに入学し、そして最近3年生を完了したばかりですが、アッラーはその天命により彼を召されたのです。彼の父親が述べます。私は個人を褒めるには言葉が不足しています。なぜならば彼は短い人生の中で多くの仕事を果たしたからです。学生として彼は非常に有望な子供であり、ほとんどの時間を勉強に費やしたのです。コロナのために彼は6ヶ月間家で過ごし、改宗の礼拝に加えて、彼はまたラマダンの間すべての断食も行い、タラビの礼拝も改宗で行い、むしろ彼自身がイマームとして礼拝を指導していたのです。休暇の後、ジャミアに行く準備をしていたが、アッラーに召されてしまったのです。彼の母親が述べます。計り知れない美徳を持ち、大きな責任を持って全ての仕事を行い、そしてそれを早く完了しようとしていたのです。とても素朴な性格で、話すことはとても少なく、必要な時にのみ話をしていた。両親にはとても従順で強い意志を持ち、自然は深刻でしたが、先見の明があったのです。多くの言葉を習得しようとしており、そのためにアラビア語、ペルシャ語、英語とドイツ語に特に注意を払っていたのです。ドイツのナショナルセクタリータブリーグのファリードさんは述べます。ウサマは異なった道徳を持っていましたが、それらの一つは熱心に布教活動に参加するという美徳です。死亡する2日前に3日間連続にチラシを配布するために東ドイツに行きました。チラシを配るように頼まれたとき、彼はいつでも決して拒否せず積極的に参加しました。ドイツのジャミアを卒業した宣教師のソヘブ・ナシルさんが述べます。彼は私より4年後の後輩でしたが、崇拝にとって彼は私のためにお手本で、モスクでの行列ではほとんど最前列に見られ、礼拝の前にモスクに来てナファルを捧げ、礼拝の後はよく神を念じていた。彼は最初にモスクに来て最後にモスクを去る学生たちの一人でした。同様に金曜礼拝の時にも最前列に座っていた。勉強においてはとても真面目でした。神は個人を許しと憐れみで扱い、階級を高め、彼の両親や兄弟に忍耐を与えてくださいますように。次はサリーム・アハマド・マレクさんのジャナーザです。彼は最初ここで政府や他の教育機関における教育部門に所属しており、その後引退の後
ジャミアが設立されたとき、彼はジャミアでの教師としても務めていました。87歳で9月24日に亡くなられました。インナリラヒはインナイレヒラジウン。彼の祖父ハズラトマリク・ヌールッディーン氏と父親のハズラトマリク・アジーズ・アハマド氏はハズラトマシーヘ・マウドのサハバに含まれていました。彼、つまり父親について母親はある事件をこのように述べています。かつて彼の自宅で家族の多くの人が、つまりマリクさんの父方の親族の人々がある病で亡くなってしまった。多分彼の母親、つまり個人の祖母が子供の状態についてハキム・モラナ・ヌルッディン氏に知らせた。モルビ様はすぐに診察のために自宅に来て、そして子供が救われる可能性はほとんどなく、救うことができるのは祈りだけだと言った。それからハズラト・カリファトル・マシー・アウワルはハズラト・マシーヘ・マウドの元に来て祈るようにリクエストをした。ハズラト・マシーヘ・マウドにアクサーモスクの階段のところで会い、そこでリクエストをし、ハズラト・マシーヘ・マウドがすぐに行ってみましょうと言いました。ハズラト・マシーヘ・マウドも彼の自宅に来臨なされ、子供の額に自分の手を置き、この子はインシャアラ元気になると仰せられました。したがって聖なるハズールの祈りの奇跡により、その子供が癒され、それから個人の父親は70年も生きていた。サリン・マリクさんはカディアンで初期の教育を受けたが、パキスタン設立後、シアルコートに定住し、そこのカレッジで学び、その後カラチへ行って科学科目を学んだ。1960年に英国に来て、ここでウェディング大学の地質科学の教授として長年勤めていました。当初から個人は英国ジャマートの様々な分野で奉仕することができた。教育や訓練部門のナショナルセクレタリーに任命され、長い間外務部門長官に務めており、ジャマートの国際関係の分野で勤勉に努め、アハマディアの状況を確認するために人権委員会とともにパキスタンを訪問し、報告書を作成する機会を得ました。世界の様々な国で毎年大規模な国際博覧会が開催されています。コマリクさんは1992年に英国とスペインでジャマートの屋台を設け、組織する機会を得ました。1997年にジャミア・アハマディアの設立のためにハズラト・カリファトル・マシー・ラベは自分が作った委員会にサリン・マリクさんをも含めたのです。同様に英国のジャミア・アハマディアが始まる前に異なった委員会にも入っていました。英国のジャミア・アハマディアのはじめに彼は最高管理者に任命され、2005年11月13日までこの責任を果たしていました。亡くなるまでジャミア・アハマディアの生徒たちには英語と歴史を教えていました。イスラマバードが購入されたとき、ハズラト・カリファトル・マシー・ラベの指示に従って彼はそこに正式的な図書館を設ける機会も得ました。個人は非常に誠実で礼拝や断食を遵守し、人々をとっても愛し、言葉遣いが丁寧で神の道への招待者おもてなし、ヒラファトへの強い敬愛を持ち、誠実かつ忠実な関係を持つ敬虔なものでした。生存者には妻のほか娘3人とたくさんの孫たちがいます。彼の甥ミア・アブドゥル・ワハブさんはいます。1960年に彼がロンドンに来たとき、彼の父親のマリク・アジーズ・アハマドさんは当時病気でしたが、息子にアドバイスをしたということを彼が教えたのです。そのアドバイスは次の通りです。第一、ジャマートとの関係を決して断ち切らないように、つまり英国に行くならそこの色とりどりの魅力に迷うと思ってはいけません。第二、常に時間通りにチャンダをその前率で支払うように、これも自己改善にとって重要なことです。第三、
誰かが助けを求めたときに、どんな難儀があっても彼を忌避しないように、従って彼は自分が常に両親のこれらのアドバイスに従っていたと言います。そして彼の老いは述べます。彼がこれを話さなかったが、後で私の知るところとなったのです。つまり、ある時、彼の親族の一人は大きな金額の必要があって、彼は親族の必要を満たすために自分の家を売りました。しかし、アッラーは再び彼を祝福し、彼はより大きな家を手に入れました。知識的な面でも彼は非常に知識のある人でした。私も最初にやった時、そうは思わなかった。私は彼を知らなかったから、英語を教える一般のアハマディで、英語が達者だろうと思ったが、後ほど、彼は誠実さと忠節心が非常に高かったということを知った。彼はいつもジャマートに使える準備ができており、彼はヒラファトへの強いつながりと献身を持っていました。知識的には彼はウォーキング百科時点で、彼はすべての主題、特に歴史に精通していました。その上彼は文学はウルドゥ語であろうか英語であろうか、彼がそれにとても興味を持っていました。しかし彼は決して自分の知識を誇示することはなかった。彼はまた他の人々に宗教的及び世俗的な知識を増やすように進めていました。彼は政治、学術やパキスタンのコミュニティで幅広い接触を持ち、彼はこれらの関係を常にジャマートの利益のために使用していました。個人が外部部門長官であったとき、彼はエベリー教徒の強い関係を設立した。私たち、つまりジャマートがエベリー教と関係を持つようになったのは彼を通してでした。そして私の国会議事堂への最初の訪問においても、マリクさんは重要な役割を果たしたのです。アルゼンチンの宣教師のマルワン・サルバル・ギルさんは述べます。彼の学問的な性格のために、ジャメアのすべての生徒たち、そして私も彼に特に敬意を払っていました。しかし、ジャメアを卒業した後、彼は個人的な関係を築き、そして私がアルゼンチンに任命された時、彼はとても喜び、そして彼は私にこう言いました。あなたは先駆的な宣教師であるからやるべきことはたくさんあります。ジャマートの名前を啓発し、正しく説教し、特にそこの言葉を学び、新聞にあなたの記事が掲載される標準まで言語を学んでください。それは彼が好きな学問的趣味だった。同様に彼は生徒たちを自宅でのご馳走に招待したとき、その後彼らを自分のライブラリへ連れて行ったのです。彼は自分の図書館をも持っていたのです。何人かの生徒たちや宣教師たちが私にこれについて書き送ったのです。そしてまたこう言っていました。あなたが私の家に来たとき、あなたへのプレゼントはこの図書館から自分の好きな本一冊を持っていくことです。これこそがあなたへのプレゼントですと。そしてまた彼は常にこう言っていました。ジャメア・アハマディヤはカリファトル・マシーが大きな期待を寄せる並外れた機関であるため、この機関に関連する障害奉仕者たち、つまりワクフィネ・ジンデギたちが並外れた知識的標準を達成するべきです。そしてまたマルワンさんは述べます。アルゼンチンへ出発する前に特にアドバイスをしました。つまり前にも述べられたように、スペイン語であなたの記事が掲載されるように言葉を熟達してくださいと。そしてまた述べます。私に手紙を書き続けてくださいと私に言った。私が怠慢になった場合、彼は自ら連絡し、私に手紙を書き続けるように言っていましたのです。神は個人を許しと憐れみに扱い、そして彼の生存者たち、彼の子供たちや子孫が同じようにヒラファティやジャマートに忠実になるのを助けてくださいますように、礼拝の後、これらのジャナーザー外部の礼拝も行います。अल्लाह ताला मरहूम से मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए और इनके लवाहिकीन को, इनके बच्चों को, इनकी नस्लों को भी इसी तरह वफा के साथ खिलाफत और जमात से ताल्लुक़ रखने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। फिर नमाज के बाद उनका जनाजा ग़ायब पढ़ाऊँगा।
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر